サンフアン川はニカラグア湖の東からカリブ海に至る 192.06km の川エルデサグアデーロとしても知られる。ニカラグアとコスタリカの国境の大部分はこの欧岸を通る。19世紀にはニカラグア湖と共にニカラグア運河の経路の一部に想定された。近年国内のタルートの可能性も含めてこの計画構想が再浮上している。 エコカナル計画は、ニカラグア国会から、商用橋家船が、サンフアン側を通行する免許を取得した。カーニャスヘレス条約では、サンフラン側はニカラグアが所有し、コスタリカは、ニカラグアの認めた部分で商船の通行にのみ川を利用できると定められている。パナマ運河が完成する以前、サンフラン側はしばしば、大西洋から、太平洋に向かうルートの主要部として活用された。 アフリカの奴隷を含む多くの人々がこの川を通って運ばれた。カリフォルニアゴールドラッシュの時は世界中から多くの人々がコーネリアス・バンダービルトのアクセサリー輸送会社が運行する蒸気船を利用してカリフォルニアへ金を探しに旅立った。蒸気船はサンフアン川を遡ってニカラグア湖を横断し、そこからは駅馬車が太平洋岸まで連絡していた。 サンフアン側には、淡水のオウメジロザメが生息し、ニカラグア湖にも出没する。豊かな生物多様性が保たれている。川口部には、コスタリカ最大の島カレル島がある。ありがとうございます。